葬られたる秘密。作小泉八雲。昔丹波の国に稲村屋源助という金持ちの商人が住んでいた。この人にはお園という一人娘がいた。お園は非常に頭がよく、また美人で、源助は田舎の教育だけで育てることを遺憾に思い、信用できる従者をつけて娘を京都にやり、都の婦人たちの受ける上品な芸事を修行させることにした。こうして教育を受けて後、お園は父の一族の知人で長良屋という商人と結婚した。二人の間には一人の男の子ができ、夫婦仲は大層良かった。だが残念なことに結婚後4年目に不治の病にかかり、お園は死んでしまった。その葬儀のあった晩に、お園の小さい息子はお母さんが帰ってきて2階のお部屋にいたよと言った。お園は子供を見て微笑んだが、口を利きはしなかった。それで子供は怖くなって逃げてきたというのであった。そこで一家のうちの誰彼がお園と出会った2階の部屋に行ってみると、驚いたことにその部屋にある位牌の前に灯された小さなろうそくの明かりで死んだお園の姿が見えたのである。お園はタンスの前に立ち、じっとタンスを見つめている。そのタンスにはまだお園のアクセサリーや衣類がしまわれていたのである。お園の頭と肩とははっきりと見えるのだが、腰から下はぼんやりしていて見えなくなっている。あたかも水面における影のごとく透き通って見えた。それで人々は恐れを抱き、部屋を出てしまい、下で一同が集まって相談をした。するとお園の夫の母が、女というものは自分の小物が好きなんだよ。きっとお園も自分のものに執着があるのだろう。多分それを見に戻ってきたことでしょう。死んでからそういうことが気になって戻ってくる人もずいぶんいるそうだから、その品物をお寺に納めずにいるとお園は成仏できないでしょうから、早急にお園のものをお寺に納めましょう。そうすれば多分魂も安心するでしょうよ。それでできるだけ早く寺に納めようと決まり、翌朝には引き出しの中のものをすべて寺に運ぶこととした。これでお園の魂も落ち着くだろうと誰もがそう思っていたのだ。ところがその次の日もまた次の日もお園は帰ってきた。そのため家の者は恐怖のあまり2階に上がることができなくなった。これではならぬとお園の夫の母が寺の住職に一部始終を話し、幽霊の件について相談をした。その寺は禅寺、住職は学識のある老人、大元和尚として知られていた人であった。和尚の言うには、それはそのタンスの内か、またその近くに何か女の気にかかるものがあるに違いない。
それを聞いて老婦人が答えた。それでも私どもは引き出しを空にいたしましたので、タンスの中には何も入ってはございませんのです。大元和尚は言った。よろしい。それでは今夜私がお宅へ上がり、その部屋で番をいたし、どうしたらいいか考えてみることにしましょう。私が呼ぶまで誰もその部屋には入らぬようにしていただきたい。日没後、大元和尚はその家に行くと、部屋は和尚のために用意が整っていた。和尚はお経を読みながら、そこにただ一人座っていた。だが深夜2時を過ぎるまでは何も現れては来なかった。しかし2時を回った頃、お園の姿が不意にタンスの前に現れた。その顔は何か気になるといった様子で、両目をじっとタンスに据えていた。和尚はこのような時に読む経文を口にすると、その姿に向かってお園の戒名で呼びかけた。私はあなたをお助けするためにここに来たものです。定めし、そのタンスにはあなたの心配になるのも無理のない何かがあるのでしょう。あなたのために私がそれを探し出して差し上げようではないか。影は少し頭を動かして承諾したらしい様子を見せた。そこで和尚は立ち上がり、一番上の引き出しを開けてみたが、そこは空で何も入ってはいなかった。続いて和尚は第2、第3、第4の引き出しを開けた。引き出しの後ろや下を気をつけて探した。箱の内側もありとあらゆる角度から探したが、どこにも何も見当たるものはなかった。しかしお園は前と同じように気にかかるといったようにじっと見つめているのだ。どうしてもらいたいのか。和尚はそう考えた。すべて探して何も見つからないのだから、これ以上は探しようがない。そう思った時だった。突然思い立ったことがあった。引き出しの中に敷いてある紙の下に何か隠してあるのかもしれない。そこで一番目の引き出しの張り紙を剥がした。だが何もない。第2、第3の引き出しの張り紙を剥がしたが、そこにも何もない。そして一番下の引き出しの張り紙を剥がしたとき、一通の手紙が手に触れた。あなたの心を悩ませていたのはこれかな。和尚が尋ねると、女の影は和尚の方に向かい、力のない行紙を手紙の上に落とした。私がこれを焼き捨てて死んぜようかと和尚が尋ねると、お園の姿はゆっくりと頭を下げた。夜が明けたらすぐに寺で焼き捨てよう。私のほかには
誰にもこの手紙を読ませることはしないから安心しなさい。和尚がそう言うと、お園は微笑を浮かべ消えてしまった。和尚が階段を降りてきた時には夜が明けかけており、一家の人々は心配して開花で待っていた。ご心配なさるな。もう二度と影は現れませんよ。と和尚は一同に向かって言った。その言葉の通り、お園の影はそれきり現れることはなかった。手紙は焼き捨てられた。それはお園が京都で修行していた時にもらったラブレターであった。しかしその手紙の中に書かれてあったことはお尚以外に誰も知ることはなかった。お園の秘密は和尚と共に葬り去られてしまったのである。いかがでしたでしょうか。恋する人がいてもなお、親の言いつけの通りに結婚するしかない時代。今なら到底考えられないことですが、それゆえに一通のラブレターを捨てることができなかったのでしょうか。皆さんはどう思われたでしょう。それではまた次のお話でお会いしましょう。おやすみなさい。